誰も使わない大阪から和歌山までの裏ルートをご紹介していく。奇襲時快速であれば1時間くらいで着くところを、どれくらいの所要時間がかかるのでしょうか。吉野口駅、1日の乗客数は約400人。お城の形をしたホテルが見えています。さあ、ここは大阪府大阪市、 JR 線の天王寺駅です。この天王寺駅には JR 大阪環状線、阪和線、大和路線、また近鉄線や地下鉄も乗り入れしています。今回はこの天王寺駅から和歌山駅を目指します。天王寺から和歌山までは、通常は阪和線の特急黒潮号、あるいは奇襲時快速などを使えば一本で行くことができます。しかし今回は少し遠回りルートを使っていきます。今回は誰も使わない大阪から和歌山までの裏ルートをご紹介していきたいと思います。新土地のズームイン JR、 JR 西日本の企画を配信、最後までよろしくお願いします。さて、この時間帯、天王寺から和歌山まで一番早く行くことができるのは奇襲時快速です。随分前にこのチャンネルでもご紹介したことがありますが、日中とは異なり、ひねのから和歌山まででも通過運転を行っています。こちらの電車の所要時間は1時間と5分。また、天王寺始発ですから座ることもできるでしょう。ただ、実は阪和線以外にも JR 西日本を使って和歌山まで向かうことは可能です。ただし、1回は乗り換えが必要となります。最初に乗るのは大和路線です。ということで、今日乗る電車はこちら。天王寺駅7時30分発、快速奈良行きです。大和路線では快速電車が運転されています。大阪環状線から来る電車は、よく耳にする大和路快速として走り、それ以外の電車は JR 難波始発で走っているそうです。本数は、日中時間帯は毎時4本で、奈良まで向かう電車は大和路快速だけとなります。なお、天王寺駅の発車は奇襲時快速の1分後。この電車は大平成後、現在のダイヤでは鴨行きとして走っています。また、和歌山まで向かう場合については、日中時間帯含め快速ではなく、普通電車で行っても問題はありません。さあ、入ってきました。こちらが最初に乗る大和路線の快速奈良行きです。JR 難波始発で、今日は221系、8両での運転でした。奇襲時快速の走る阪和線には223系、225系と最新鋭の車両が活躍していますが、大和路線では全体的に古めの車両がまだ走っていることが特徴です。なんなら、この後、和歌山に行くときに乗る路線の方が新しい車両となっています。また車内は意外とお客さんが乗っていました。では、乗っていきましょう。天王寺駅を発車。天王寺から和歌山までの JR 線裏ルートの旅がスタートしました。今回はこの大和路線で途中の王子まで向かい、王子から和歌山線に乗って目的地の和歌山を目指していきます。天王寺から和歌山まで奇襲時快速であれば1時間くらいで着くところを、この遠回りルートを使ったらどれくらいの所要時間がかかるのでしょうか。また沿線の様子についてもいろいろ見ていきたいと思います。まずはこの大和路線で途中の王子まで向かいます。王子までの所要時間は20分、途中は旧宝寺の一駅の停車です。この大和路線の快速は通過区間の停車駅がかなり少ないことが特徴です。これによって奈良までスピーディーに移動することができます。電車は天王寺駅を発車した後は地図上では東の方向に進みます。そもそも和歌山駅は南の方向ですから、この時点で遠回りなことがお分かりになるでしょう。また大阪市内ですが、最初の一駅までの駅間は長く、早速スピードを出して走っていました。電車は間もなく東武市場前を通過します。この駅は1989年の開業で、ホームは6両編成分にしか対応していなく、8両編成の快速は物理的に止まることができないようです。1日の乗降客数は約7000人。なお、この駅周辺には市場があったり、 JR 貨物の百済貨物ターミナルがあったりと、物流の拠点にもなっています。そしてこちらは旧宝寺を発車。
ここで前の普通電車を追い抜きました。車両は関東では全くいなくなり、大阪でも珍しい存在になった201系での運転でした。大和路線には基本的に快速は9号地で前の普通を抜かすダイヤで走っており、これによって9号時から先の各駅への所要時間短縮にもつながっています。なお、この9号時駅は大阪東線との接続駅です。大阪東線は大阪から9号時までを結ぶ路線です。もともと貨物線であったものを部学化した区間と新しく建設された区間が合わさった路線で、一部は大和路線との直通電車も走っています。さて、電車は次は王子に止まります。途中は八尾、四季、柏原、高井田、河内高見、3号の6駅の通過です。さあ、電車は九王子から先の区間は山の下りをしていきます。この区間で生駒山地を越えて奈良県方面に向かっていくようです。ただ電車は意外としっかり速度を出して走っていました。またこの辺りでまたぐのは近鉄線です。大和路線と近鉄奈良線はどちらも大阪から奈良を結ぶ路線として競合関係にあります。ただ実情としてはやはり近鉄線の方が利用者は多いみたいです。電車は高井田を通過します。この駅は普通電車のみが止まる駅、1日の乗客数は約3300人。駅の手前までは建物が多く見えていましたが、駅を過ぎると一気に自然が多くなり、家は少なめでありました。そして大和路線については今回のメインではないため、この辺り晴れ目のご紹介とさせていただきます。ということで、天王寺発車から20分、電車はまもなく王子に到着します。この駅は奈良県に入って王子町内に位置する駅です。王子と聞きますと、関東では北区内、京浜東北線や南北線、都電が通る王子駅を思い浮かびますが、実は奈良県にも王子駅があります。漢字は子供か寺の違いとなるようです。そして奈良県の王子駅は大和路線以外に JR 和歌山線、近鉄生駒線、田原本線が乗り入れするターミナル駅であります。交通の結節線として栄え、1日の乗客数は約2万人いるそうです。途中駅の何倍もの利用者数がいます。そして今回は和歌山方面に向かうため、この王子駅で降ります。実際はこのまま大和路線に乗って奈良駅を経由しても和歌山に行くことが可能です。車の詳細は後ほどお話しします。王子駅ホームは3面5線の構造で、この電車は一番乗り場に到着です。乗ってきた大和路線の快速はこの先は終点の奈良まで各駅に停まります。といっても奈良までは法隆寺、大和小泉、郡山の3駅だけであり、またこの区間の駅間は 3km 前後離れていますから、しっかり速度を出してスピーディーに到着することができるでしょう。大阪とは逆側に向かう電車ではありますが、今度は奈良に通勤する人が多く乗っていました。そして奥のホームには本物の朝ラッシュ、この後大阪方面行きの電車が到着していきます。さて、王子からは今回の本題、和歌山線に乗り換えしていきます。和歌山線は大和路線からの直通電車も走っていますが、基本的には王子から和歌山まで線内の折り返し電車が中心です。大阪方面から乗る場合には橋を渡って乗り換えすることとなります。なお、今回は余裕を持って乗り換えしましたから、乗り換え時間は15分ほど確保していますが、実際は1本後の電車でも間に合うようです。また遅れていたとしても多少はこの駅で待ってくれます。さて、今回乗る電車はこちら、王子駅8時6分発和歌山線普通電車和歌山駅です。和歌山線は王子から和歌山までの路線ですが、実際は全線を走る電車は多くなく、大抵は途中の高田あるいは五条で乗り換えとなります。本数も区間によって異なりますが、王子から高田までは日中時間帯は毎時1本だけ、他の時間帯は 2,3 本走っているそうです。また市別は普通が中心ですが、大和路線と直通する電車については快速または区間快速として走り、線内は各駅に停車、あるいは和歌山県側で快速も走っています。
詳細はこの後ご紹介です。そして奥からゆっくりと入ってきました。こちらが次に乗る和歌山線普通電車和歌山駅です。王子始発で今日は227系2両での運転でした。和歌山線はローカル線でありワンマン運転が行われています。車両は昔は103系で走っていましたが、今は置き換わり227系で走っているようです。にしても2両とはなかなかの路線でしょう。では乗っていきます。王子駅を発車、今度はこの和歌山線に乗って終点の和歌山まで乗っていきます。終点の和歌山までの所有時間は2時間と26分、めちゃくちゃ時間がかかるようです。なお王子から和歌山まで向かう場合にも和歌山線ではなく天王寺経由阪王線を使った方が全然早く到着します。それくらい和歌山線はのんびり超遠回りの路線であるようです。電車は王子駅を発車すると少しだけ山手線と並行し、その後和歌山線に入っていきます。そしてこの和歌山線について改めてご紹介しますと、和歌山線は王子から和歌山までを結ぶ路線です。もちろん全線が一気に開業したわけではなく、大阪鉄道、南和鉄道、紀和鉄道という3つの会社が開業して、それぞれがつながった結果和歌山線となりました。全長は 87km と結構長い路線ではあり、乗り換え駅も多いですが、それでも利用者は少なく年々減便が続いています。なお大阪近郊区間に含まれており、仮に和歌山線経由で和歌山まで向かったとしても阪和線の安い値段で乗ることができます。また今回はベタに和歌山線では主要駅を中心にご紹介していきたいと思います。ちなみに和歌山線途中駅だけでもなんと36駅もあるようです。また王子駅発車後は和歌山線に入るまでの停線が多く、慎重にゆっくりと走っていました。では早速途中駅を見ていきます。電車は沈みを発車、この駅の1日の乗客数は約1600人、これでもまだ多い方、王子に近い駅についてはまだ利用者が多いみたいです。また自治体的には柏市内に位置しています。柏市は奈良県中部に位置する、人口は約7万8千人の自治体です。神社仏閣で有名な奈良県ですが、柏市内には鹿島神社という神社があります。また大阪近郊の住宅地として栄えてきましたが、近年は人口が減っているそうです。確かに景色を見ても駅周辺は栄えていましたが、ちょっと走りますとこのように畑が広がっていました。なお和歌山線には柏駅もありますが、利用者が多いのはこちらとなるそうです。さて王子発車から15分、電車はまもなく JR 五井道に到着します。まだ10分の1くらいしか経っていません。この駅はもともと信号場として、この地に交換設備はあったそうですが、2004年に駅に格上げされました。 JR と冠がついていますが、これは近鉄線の五井道駅と混同を避けるためです。近鉄線の五井道とは 1km くらい離れています。ただそれならば芦屋や尼崎などにも JR の冠をつけてほしいですが、それとこれはまた違うみたいです。1日の乗客数は約600人、西岸駅は駅設置の声は大きいですが、実際にちゃんと利用者が多いかはまた別という話がよくわかる駅となっています。そしてこちらは高田を発車、この駅は万葉マハオロバ線との分岐駅です。和歌山線には2種類の運転パターンがあり、1つ目は今回乗っているような和歌山線だけを走る電車、もう1つは高田から万葉マハオロバ線に直通し奈良まで向かう系統です。万葉マハオロバ線は高田から奈良までを向かう路線で、途中区間奈良から桜井までは比較的栄えており、利用者も多くいます。また奈良から万葉マハオロバ線経由で大和路線に直通する電車が走っていることも特徴的です。なお高田駅発車後左へ進みますと万葉マハオロバ線となっていましたが、今回は右側和歌山方面を引き続き南下していきます。そして電車は結構速度を出して走っていますが、和歌山線の最高速度は85キロ、単線区間で早く見えるだけであったようです。さて
王子橋社から27分、電車は間もなく五瀬に到着します。この駅は五瀬市内の駅です。五瀬市は奈良県中部に位置する、人口は約2万2000人の自治体です。これは奈良県で最も人口が少ない市となっています。地名の由来は諸説ありますが、この地に勢力を持っていた古瀬氏の古瀬が転じた説などがあるそうです。なお市内に鉄道は和歌山線だけでなく近鉄線も通っており、近鉄には近鉄五瀬駅があります。ただ乗り換え駅にはなっていません。 JR の五瀬駅、1日の乗客数は約500人、やはり奥に進んでいくにつれてどんどんと少なくなっていきます。そして左側には近鉄線が見えていますが、王子橋社から38分、電車は間もなく吉野口に到着します。これでやっと4分の1くらいが過ぎたところです。この駅は近鉄吉野線との接続駅。近鉄吉野線は橿原神宮前から吉野までを結ぶ路線で、吉野口は吉野への玄関口駅となっています。なおこの駅では近鉄線の接続を取り、また間隔調整を行うため6分ほど止まります。日中時間帯は近鉄線と JR 線はタイミングが合いませんが、朝については時間調整を行って両者の接続を行い、利便性を高めてくれているようでした。なお吉野口駅、1日の乗客数は約400人、近鉄線も700人ぐらいしかいなく、両者揃って利用状況は芳しくはないようです。なお今回加納駅であり、ちょうど反対の電車も止まっていました。このように吉野口駅の全ホームに電車が揃うのもなかなか珍しいことであると思います。また吉野線は大阪方面に直通していますから、ここで乗り換えて大阪に向かう人も多いのでしょう。さて王子橋社から55分、電車は間もなく五条に到着します。この駅は五条市の中心駅です。五条市は奈良県南西部に位置する、人口は約2万5000人の自治体です。駅名と自治体名で微妙に漢字が違います。この駅は吉野川流域に位置しており、奈良と和歌山を結ぶ交通の結節線として栄えてきたそうです。盆地の地形で夏は40度近くまで気温が上がりますが、冬は氷点下に下がることもしばしばあります。また五条駅は和歌山線の運転拠点になる駅です。今回のような王子から和歌山まで全区間を通して走る便は少なく、ここで乗り換えあるいは本数が減る時間帯の方が多くなっています。実際この先の区間はほとんどの時間帯で毎時1本だけしか走っていません。なお五条では間隔調整のため11分ほど止まります。和歌山までまだ所要時間的には半分を過ぎていないですが、ここで足止めです。このように和歌山線では停車時間が多いことも所要時間増大に拍車をかけています。そして五条駅の位置する五条市で奈良県の自治体はおしまいです。電車はすでに和歌山県内に入っています。さて王子橋社から74分、これで半分を超えました。電車はまもなく須田に到着します。地図から見ますと須田と読みたくなりますが須田です。この駅は快速も止まる駅。和歌山線は五条から和歌山では一部時間帯に快速が運転されています。停車駅は五条から古川までの各駅と内田、岩出の2駅のみです。おそらく和歌山県の内陸側から和歌山までの速達輸送を狙っているのでしょう。和歌山方面の運転時間帯は早朝5時6時台とかなり早くなっています。1日の乗客数は約200人、県境の駅で利用者はかなり少なめです。そしてこちらは橋本大橋社。この駅は京葉線との接続駅ではなく南海線との接続駅です。橋本という駅も関東関西のどちらにもあります。関西の橋本駅は南海線も全電車が止まる大きい駅で、 JR 線の1日の乗客数は約2200人、久しぶりの4桁台の利用者がいる駅となっています。なお大阪まで行く場合にはここで乗り換えする人が大半なのでしょう。和歌山線は両端の JR 線の駅だけでなく、中間でも近鉄線や南海線と接続し、
大阪へのアクセスを良くしています。とはいえ多くて本数は1時間に1本であり、正直使いにくい路線であることは確かでしょう。そしてその2つ隣の駅は高野口駅です。和歌山県といえば高野山、ただ高野山アクセスは南海線が担当しており、そのための乗り換え駅、橋本駅といってもいいくらいです。また高野口駅は吉野口駅とは異なり、南海線は通っていません。一番近い南海線の駅でも 3km くらい離れているそうです。1日の乗客数は約1000人、かつては参拝額で栄えており、駅舎もしっかりとしていますが、現在は利用者が少なく無人駅であります。また交換設備も充実していますが、交換待ちはありませんでした。電車は大谷を発車。この駅は葛城町内に位置する駅です。葛城町は和歌山県北東部に位置する、人口は約1万5000人の自治体です。珍しい全てひらがなの自治体ですが、農業が盛んに行われており、様々な果物が栽培されています。特に柿は品種によっては日本一の生産量であるそうです。そんな農業ももちろん大事ですが、昨今の大谷翔平ブームに乗っかって大谷駅をもっと売り出したらいいのではないかと思ってしまいます。ただ大谷翔平ご本人と大谷駅は全く関係はないそうです。大谷駅1日の乗客数は97人、大谷翔平のプロ累計のホームラン数よりも少なくなっていました。さて王者発車から1時間と53分、電車はまもなく小川に到着します。今回は駅を中心に見ていますが、実際はこの区間で駅間が3から4分くらいありますので、想像以上に所要時間は長く、秋を感じてきます。この駅は和歌山線の運転拠点になる駅です。ここから和歌山への利用者が多いことから、一部時間帯には当駅発着の電車が運転されています。おそらくそれに合わせて快速も小川から先で通過運転を行い、速達性と混雑分散を図っているのでしょう。実はこの電車も意外とお客さんが多く、途中駅からはワンマン運転ではありますが、全部のドアを開けるように案内を変えていました。小川駅の1日の乗客数は約1000人です。電車は少し進んで岩出を発車。この駅も快速も止まる駅、また和歌山まででは最後の自治体岩出市内に位置しています。岩出市は和歌山県北部に位置する、人口は約5万3000人の自治体です。関西空港ができたことによって人口は急増し、2006年には単独で市政施行しました。市内には県内の主要道路が通っているため、道路渋滞が激しいですが、高速道路のインターは通っていなく、また阪和線も走ってはいるものの駅はないそうです。そうなりますと和歌山線の出番でしょう。岩出駅1日の乗客数は約1900人、結構いました。これくらい利用者数がいれば本数も増やすことができるみたいです。そして8時過ぎに王子駅を出ましたが、現在時刻は10時を過ぎています。和歌山線が本当に所要時間が長い路線であることがよくお分かりになったでしょう。そしてこの先の区間については長くなりますから、今回は省略します。ということで王子発車から2時間と26分、電車はまもなく終点の和歌山に到着します。この駅は和歌山線の終点、また阪和線と紀勢線、紀伊国線、和歌山電鉄が乗り入れする駅です。紀勢線は南海線と接続する和歌山市までを結ぶ路線、紀伊国線も正式名称は紀勢線ですが、路線名が分けられています。路線としてはひたすら和歌山県内を奥へ奥へと結ぶ路線です。そしてこの和歌山の地域は南海線の和歌山市駅と JR 線の和歌山駅でターミナルが離れているのが少し使いにくいところです。他の地域で言いますと松山も似た感じと言えるでしょう。そして今回の大阪天王寺から和歌山までを誰も使わない超遠回りルートで行く旅、実際に通ったのは大和路線で王子まで向かい、そこから和歌山線に乗っていくルートです。大阪から和歌山まで阪和線で向かいますと、大阪、和歌山の2つの府県しか通りませんが、今回は奈良県を経由していきました。また途中駅での乗り換えは1回だけとなりましたが、
とにかく和歌山市の所有時間が長く、7時半に天王寺を出て目的地の和歌山に着いたのは10時半、実に3時間もかかっていたようです。そのうち2時間半近くをこの和歌山線が占めていました。阪和線なら1時間くらいで着きますから、これは遅すぎ長すぎだと思います。しかも和歌山線は車両こそ新しいですが、ロングシートで景色も見づらくなっています。チャレンジャーの人にはぜひ使ってみてほしい路線です。または和歌山線は私鉄との接続駅がいくつかありますから、それを使って少し乗ってみるのもありでしょう。ただこんなに乗っても運賃は阪和線経由と同じ900円、これだけはお得であると思います。新立のズームイン JR、 次回は横浜駅から八王子駅まで横浜線の最速快速電車に乗っていきます。競合路線はゼロですが、利用者がかなり多く、黒字なことで有名な横浜線、停車駅は多いですが、駅間ではしっかり速度を出す横浜線の快速を詳しく見ていきます。お楽しみに。気になる方はぜひチャンネル登録をして配信をお待ちください。最後までのご視聴ありがとうございました。